愛の糸伸ばすときつまんないよ。お父さんの言い方してあげるね。うちの三上が藤子ママをカメラマンとして使いっ走りしすぎてますね。いつものことですね。振り取れました。すいません、これ需要はどの辺にある写真になります。はい、あ、すごいちゃんとむくんでる私。いや、ありがとうございます。タイちゃんチャンネル、ビハッピー。タイちゃんもちゃんとむくんでるね。そう、うん、今日もちゃんむくんでる人こちらです。あんた意外と今日大丈夫そう。そう、あ、本当だね。今からだ、お風呂に行きたいと思います。お風呂行きます。はい、じゃあ。ねえ、ビームやめて。子供の頃言ってたよね、セーブするまでやる、セーブするまで。今日だって何するの、二条城行くか、ヘアリング行くか。あれ、座禅組みたい。いや、写経。あ、写経ぐらいかな。今度2人のお茶でもいいけど。え、座禅やってみたいんだけど、僕、瞑想。クリアにしたい、どうも。クリアね、なんか考えられたことある。一個のことに集中してたでしょ。ない。心の動きちゃう、常に。この間と一緒に、ベトナムの食べてたのね、ランチに。で、目の前にある、その、ヌードルを、こう食べようとしてから食べるまでの時間がとにかく長くて、その様子をご覧ください。はい、よくえや。全然無視だったんだけど、何しろ、そんなのどうだったのね。問題は生態。生態、多分心の、あ、心を無にして編集してる。そうなんですね。私たちの今日の録画はまだまだ続きます。この後もお楽しみに。じゃあね。誰が言うの、またマスタキミーちゃん。最初は。いやいや。タイちゃんチャンネル。朝ごはんが到着しました。いやー、美味しそう。それでは皆さんご一緒に。いただきます。俺もなの。いや、みんなこっちもいない。大丈夫、これ男に送るようだから何も使わないから。なんであんたの彼氏に送るつもりだったんだっけ。うわー、美味しそうだね。大体やつ思った10倍美味しい。美味しいよね。わ、うん、かる。なんか安い着物屋さんみたいなもので借りるか。それ嫌なのか、ヒロミは。私は別にいいよ。でもマリコとロッキーとか、そんなに20歳ぐらいの女が着るような着物着てたらかわいそうよ。自分なりの子いいんだから。ニコ動画として。それが、写経するか、あの、あれしてみたいんだよね。あと座禅。座禅刺さってない。うん、うん、珍しい。珍しく無言。今お風呂入った時、大ちゃんの話した時はね、あの、それ絶対いいって言ってたら、そんなことなかったね。散歩でいいんだな。え、着物着たい。うん、着物着たい。女子は1時間だからね、着付け。で、男は30分だから。いやいや、あのね、聞いた、オンリー5ミニッツでいけるの。マジックテープのすごいやつだから。嫌なんだけど、そういう。あ、そんなのがあるんだ。だって何のためにするの、着物写真撮るだけでしょ。じゃあいいじゃん。なんだ今ね、着物って6月だから微妙な時期なんだって。あの、そんな本格着物で言ってこないで。私たち外国人ですもんね。里芋めちゃめちゃ美味しい。お米おかわりしたい人いる？おかわりしようかな。いただきようか。うん、じゃあこっちはおかわり。まだ食べていってない。無駄。うん、じゃあ何だか。いや、食べてからに。いや、入れといて。食べてからにして。入れといてよ。食べてからにして。本当にウケんだけど、普通に兄弟喧嘩。だからマリコの子供と変わらないような。だからもう、ちょっと家族と離れるけど、家っても一緒。大ちゃんチャンネル。はい、4月始まりました。今年度皆さん何したいですか、目標してて。私今年度中に絶対1ヶ月前後の留学行く。うん、日本でやってるんだけど、うん、続かなくて、なかなか、うん、もうダメだ、完全に環境変えなきゃいけないと思って1ヶ月間言語留学行ってくる。嬉しいの目的ですよね。うん、なんかもうエスキューズに聞こえる。あれあれ、おかしい、男と出会えないんだ。この間ね、海外のディストリビューターの人と商談したんだけど、うん、ロレアルとかロクスタに行った時は、うん、もうガガガガってゴリゴリできたのに、なんかできなくなっちゃってたの。折衷案だったのね。通したかったの、自分の意見を。コテンパンにできなかったのが悔しくて。やっぱロレアルの方ですよね。コテンパンにできない。折衷案でいいじゃない、ビジネスはウィンウィンよ。絶対使ってね、ここ。絶対カットするね。せだけオールカット。なんかお前と深みも大きくない。
本当無理。お母さん怒って。あんたたち笑えばいいと思う。じゃあ深見ちゃん今年度やりたいと。スキューバーダイビングやりたい。パニクるかな私の性格的。無理よ。パニクるよね。藤子さん今年やりたいこと何？いいね藤子みたいな体験。ああ。でも頑張ってる。でもすごい足をほらスーッとしててさ。うん、だから血をでかくしないよ。胸はやっぱ無理があるじゃん。藤子の闇話していい？うん。新幹線移動してたじゃん。私寝てたじゃん。ふっと起きてパッて藤子のこと見たら爆輪の韓国人の女の子。あんたエロ親父なの。横乳とか下乳をこうやって広げてみていいな。最近さ、ここが開いてそう、開いてアンダーマストを見せるのがトレンドだからね。もう42のアンダーマストって見たくない。すごい、急に来ました。書いてるね、ライク42の下乳って書いてる。今年の目標、42の下乳。下乳を作る。大ちゃんチャンネル。はい、次マリコの2023年の新年度やりたいこと。え、なんだろう。去年あんまり旅行行けなかったからこちら旅行行きたい、はい、あとは本物の皮膚の変態になりたい。もう十分本物の皮膚の変態だ、マリコ。見たことない専門書めっちゃ。以上です。以上。私でムカミちゃんと被るからムカつくけど、私英語ちゃんと喋れるようになりたいな。私なんか英語のこと話してたっけ。ダイちゃんと被るから。そう、ムカミちゃんもやだってほら英語頑張って勉強したから。ペラペラなんか相当上手になった。はい、わかる。何前よ、3ヶ月お金いくら使ったと思って。3ヶ月か。でも3ヶ月の飲み方じゃない。だって男が外国人なの。きっと留学1ヶ月するって言ってるのはね、多分男探しのため。大ちゃんチャンネル。はい、大ちゃん。あ、ごめんごめん。乗った。なんで俺らしたの。だからこっち行ったの。やめなさい。休みに来てる。わかる。間に合わなかったの今。全員って何なんだよ。どうあーぶもう一回どうぞ。はい、大事です。あ、ごめんごめん、乗った。この後何する？だから散歩でしょ、うん、あ、じゃあ天気いいし、すっごい、だから一回ユニクロお買い物してから散歩で、じゃあこの後私たちは準備をしてお出かけします。じゃあね、大ちゃんチャンネル。さあ、京都の三条に着きました。イエーイ。あれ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 って誰かここを隠すとことか隠せないとこの差が激しいですけど。一瞬の油断が一生の死に。一瞬の油断が一生の死に。私たちは今からユニクロで暖を取りに行きます。レッツゴーユニクロ。3姉妹。あー大変。絵面が綺麗なんだか汚いんだかよくわかんないですよね。なんかもうそのまま3人同じ服でよくない？すごい。あとなんかすごい。ユーミンよ。優しさに包まれたなら。もう何の曲か分かんなかったんだけど。目に映る。めっちゃ私たちにね、藤子が悪口言ったよ。ごめん。何の曲か分からなかった。大ちゃんチャンネル。続きましては私の大好きな京都のアラビカコーヒー東山店に参ります。やった。こちら京都の通り道です。はい、ご覧ください。あちらに見えるのが歴史的建造物です。はい、そしてその上に広がっているのが青い。すいません、何一つ小指出てきました。ひろみちゃん、ひろみちゃん、あれは何ですか。イスタンブール公園。イスタンブール公園です。日本だよ。本当だ。 あ、かわいい。なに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 。あ、ごめん。あ、わらび餅ある。あ、臨時休業。あ、かき氷ある。あ、かき氷あるじゃん。食べたいけど全員するですね。はい。どえらいイケメンがいると思ったら、あれじゃない、人力車の人よ。かっこいい。私、日焼けしてる男全員かっこいいって思っちゃう病気なんで。もう見る男見る男イケメンって言って、三上さんもう前回が壊れかけのラジオみたいな。壊れかけのラジオ。はい、ありがとうございます。ここを見て、ひろみちゃん
めっちゃ綺麗ありがとうございますありがとうございますカメラどうやって洗濯するんだろう。はい、行きます。これ取っちゃダメよ。梅園じゃないんだ。多分梅園だよね。梅園の。インスタライブでみんなに教えてもらった梅園さんに着きました。入ってみます。こんにちは。撮影許可も OK いただきました。え、冷やしシルク美味しそう。だちゃんこれ。違う、今こっち見てる。うるさいよ。いや、一番初めはアベンジャーズ。これ今これを見てたの。今これ。大ちゃんチャンネル。美味しそう。白玉さん、こっちからおじゃん。殴り合いだな。治安悪すぎない私たち。友達だよね。譲り合おうよ。誰も譲り合おう。美味しそう。結構でも量くるんだよ。美味しい。いただきます。あんた一人で白玉着てる。数少ない白玉着てる。3個しかないから。おいしい。それから金払うから白玉1個もらおう。わかる。ビシソ味。ビシソ味。ビシソ味って何？なんと冷静なスープ。意味わかんない。いただきます。おいしいよ。うなぎの構えにない。ちょっとだけね。ちょっとだけね。ちょっとだけね。この香ばしさと甘いタレはうなぎを感じちゃうんだよ。遠くにいるね。ごめん、白玉なくなっちゃった。ごめん、白玉なくなっちゃった。ごめんね。あれさ、普通悪いよね。普通悪いよね。マリコ、じゃあうなぎきなこ行ってきます。うなぎきなこ見つけた。マリコのうなぎ見つけた。タイトなんだよ。大きい声出さないからね。ごめんなさい、本当に。こっちの会話ですか、もしかして。参加してください。本当にごめんなさい。彼イケメンって話も聞こえてました。聞こえてなかった。聞こえてなかった。すいません、もう参加してください。ごめんなさい、楽しんでください。ケントリンコうなぎに遠くにうなぎがいるってことで笑ってる。でも遠くにうなぎいるよね。すごい。静かに手も怒られるよ。このお手前でした。ねね、どうやって飲むかやってみて。ずっと頑張ってた途中から。飲んだって。あ、ちゃんとルールをやった。表千家のスミレの会、本気の人。まず右手でしか持てません。あ、そう、最初はね。最初は持ちますよ。で、乗せます。で、一回、あ、じゃあこうだ。二回。こう持っちゃダメなんで。こう。そうです。やってた。で。じゃあ、行くよ、じゃんけんするよ。また負けた。ごちそうさまでした。美味しかったです。ちなみにおいくらでしたか？7000円。大ちゃんチャンネル。さあ、美味しいお団子をいただいて、私たちはこれからどこに向かうんですか？清水寺向かいます。清水寺について知ってること話して。清水の舞台から食べられる。イエーイ、なんか買い物しよう。おじいさん、京都はいつぶりですか？36年前の修学旅行ですか？ぶん殴るよ。中学生は30年前です。そうですね。そうですかね。懐かしいね。そう、懐かしいですね。遠い目。ひのみ、京都での一番の思い出は？わかんない。そのこと使いません。ね、私さ、清水寺のさ、門とさ、髪の毛お揃い。ご覧ください、こちらとこちらです。清水寺ってチャイルじゃない？あれ、ただの門。はい、清水寺に着きました。はい、着いたんですけども、人が多すぎるので去ります。京都は人がいっぱいいて、とっても元気なおじいでした。楽しかったです。じゃあねー。大ちゃんチャンネル、キーハッピー。これはなんだ。京都駅に着きました。今から東京に帰ります。楽しい京都旅行でした。バイバーイ。あっという間。あれが全部ぶっ飛ばしたんだけど。今回の旅行、一言で。楽しかったです。ほとんど高いとこマリコの払い。今回の旅行はどうしよう。俺逆に頑張りたい。ひのみちゃん、今回の旅行一言で。雑。楽しい旅行でした。